今日は、秋田県の北秋田郡、やってきました。足跡は全くないですね。熊の足跡がないかなって探してますけど、なさそうです。結構小渓流かなと思ってきたんですけど、かなり大きい川でした。結構登ってきたんですけどね、途中からダートの道に乗ってくねくねと結構時間かかりましたが、こんなに開けてる川だとは思いませんでした。ちょっと水が多いんじゃないかな、この感じは。ちっちゃいのが出ましたね。ヤマメっぽいような。でもあんな脇だな。イワナかな。あんまり大きくない。イワナだ。なんだこれ。早か。そうですか。こんなところに早が陣取ってましたね。ちょっと心配になってきました。秋田まで来て早いじゃ入れないですね。よし。これはなかなかいい出方をしてくれました。あれ、まあいい、早かったです。ちっちゃいな。
少しずつ出てきますね。あれじゃあな、思っちゃった。いやー早だなあれ。しらすは早に陣取られてる感じがしますね。いい川ですけどね。ああ、いっぱい綾の瀬付きですね。これは綾の瀬付き、すごい数、群れでいますね。川が綺麗なはずです。おお、びっくりした。カモシカがいました。ああ、ゾクッとした。体中鳥肌です。ああ、びっくりした。逃げた後振り返ってこっち見たりしますよね。まだいるかな。行っちゃったかな。ああ、びっくりした。ああ、いたいたいた。ああ、奥に歩いてきました。自然が豊かってことですね。ああ、ちょっと足がガクガクしちゃってます。結構大きなカモシカだったな。よし、あ、降ってないのか。そこそこ2センチぐらいかな。どうしても東北の魚っていうんですかね、抜けることが多くて、私はゆっくり出る魚が加えて下を向く前に合わせちゃうと抜けるんじゃないかと思っているんですけど、水もきれいで食いに来るのが分かるので、どうしても待てないっていうのがありますね。あとドリフトがまずいと、警戒してっていうより、あんまりこうドリフトか楽に食べてることが多いような気がするので、変な動きしたフライだと、口先とかあんまりちゃんと食べられてなくて合わせることになって外れるっていう気がするんですよね。
前に出て1数えてから合わせるみたいなことを言う人もいるので、でも本当にそう思いますね。なかなかあんまり釣れてない時ほどできない。サイズですね。よし。抜けちゃった。まただ。よし。これはそもそも大きい。割れんなよ。食べてますね。そうですね。